この動画では単元7、助動詞を含む構文37ページの回答解説を行います。はい、今回この左側のページでは used to、 would often という過去の習慣状態を表現するものだったり、 would rather A than B、 あるいは had better、 そして only have to、 こういったポイントをやってきました。それでは43番の1からいきます。私の叔父は若い頃よくテニスをしたものだ。はい、もう癖をつけましょうね。日本語が来たら日本語のポイントに線を入れましょう。よくなんとかしたものだ、過去の習慣を表してますよね。したがって my uncle to が来てますから used to がいいでしょう。 my uncle used to play tennis when he was young。はい、もちろんこれ my uncle would often というふうにしてもいいですね。2番です。私たちは冬にはよくスノーボードに行ったものだ。はい、これもどうかというとよくなんとかしたものだというふうに過去の習慣を言っています。そしてヒントとして often が来てますから、 often につながるとしたら今度は would ですね。 We would often go snowboarding in winter。これも逆に We used to とまあ言っても構いませんね。はい、3番です。私は都会に住むよりもむしろ田舎に引っ越したい。はい、なんとかするよりもむしろなんとかしたいというこの表現ですね。はい、そうすると Would rather A than B、 これを浮かんでくれると I would rather move to the country than live in the city。 はい、A がこちらです。そして B ですから B よりもむしろ A したいということですね。はい、4番です。君はすぐに医者に診てもらう方がいい。はい、なんとかした方がいいというこの表現です。まあ、もちろんこれ should だったりとか、他にも使える表現あるかもしれませんが、今日左側で習った表現としては had better ですね。ちょっと押しつけがましい言い方じゃないとちょっと後でね、困ることになるよみたいな、そういう意味合いが入ります。はい、5番です。あなたは冷静でいさえすればよい。はい、何々しさえすればよいという表現です。今日は主語が you で始まってますので、なんとかしさえすればよい、 you only have to keep cool、 こういう表現で言えますね。All you have to do is to keep cool、 そういった形でやってもいいですよね。はい、44番に行きます。まずカッコ1です。 There used to be an old church on the hill。 はい、used to にチェックを入れましょう。はい、以前なんとかだったということになります。しかも今日は状態動詞が来てますから、まあこういったものが以前あったというふうに表現すればいいでしょう。したがって以前は丘の上に古い教会があったとするとどうでしょうか。2番です。We would often talk about our dreams for the future。 はい、would often 同じく過去の習慣を表しますよね。ですからよく何とかしたものだったと入れるといいですから、私たちは以前よく将来の夢について語ったものだった、話したものだった、このようにするとどうでしょうか。3番です。I'd rather not get out of bed on such a cold morning。 はい、隠れているポイントは I'd rather ですね。今日は残は来ていませんので、まあ、もう今日は何とかしたいという部分だけ言えばいいでしょう。ちなみに not があるから今日はしたくないですかね。そうすると私はこんな寒い朝はベッドから get out ですから出たくないということですね。まあ、I don't want というふうに考えてもいいでしょう。4番です。You'd better study more today because you have an examination tomorrow。 はい、これも隠れているのは had better ですよね。なんとかした方がいいよという、まあ、アドバイスですが、今日はなぜ勉強した方がいいかというと、明日試験があるから今日はもっと勉強した方がいいよというふうにアドバイスをしているわけです。はい、続けて5番です。
You only have to peel these vegetables in the bowl. はい、only have to が来ました。なんとかしさえすればよい。ですので、あなたはボウルのこれらのボウルの中にあるこれらの野菜の皮を剥きさえすればよいのです。まあ料理の分担か何かしてて、君は皮剥き係ねということですよね。はい。ですからこれを別の表現で言うとしたら、あなたがすべきことはしないといけないすべてのことはと言えばいいですから、All you have to do is peel these vegetables in the bowl とするとどうでしょうか。この All you have to do、 これが主語になって SV、 そしてここが C の形ですね。前回の説明であった通り、この peel という動詞の前に本当は to が入るわけです。しかしこの All you have to do is の時には to は省略されることがあります。はい、続けて45番に行きます。括弧1です。私は以前は毎晩日記を書いていたが、今はもう書いていない。はい、これも日本語にチェックです。以前は何とかしていた、そして今はもうしてないということは、これは過去の習慣を表しているわけですね。ですから I used to、 さあ日記を書くは write in diary ですから、 write、 まあ例えば in my diary、 毎晩ですね、 every night とかとするとどうでしょうか。そして2番です。姉は以前は長い髪だった。同じですね、以前はという表現が来てますから、やはり used to を使いましょうか。 used to、 そして長い髪を持っていたと考えると have long hair となりますね。はい、これ would of は使うことはできません。これは過去の習慣ではなく、もう一度持つとそれは状態種で髪の毛は続きますよね。ですから今回は used to のみですね。3番です。夕食を作るよりもむしろピザを注文したい。はい、なんとかするよりもむしろなんとかしたい、この表現 would rather A than B を使えばいいです。そうするとまず先になんとかしたいと言ってしまいましょう。 I would rather ピザを注文したい。注文するは order を使いましょう。 order pizza、そして何とかよりも than cook supper ですね。夕飯のことを supper と言ったりすることもあります。 would rather、 そして A than B という表現でした。はい、4番です。熱があるなら今日は外出しない方が良い。はい、何とかしない方が良いというふうに言ってますね。助言の表現ですが、今日は否定になってますので語順を気をつけましょう。 had better が来て not です。 had better not という表現ですね。そして外出しない方がいいですから go out、 そして今日 today、 if you have a fever ですね。はい、5番です。私はその薬を飲みさえすればよかった。はい、all で始まってますから、まあ、All you have to do というのがもう浮かんでくれるととってもいいと思います。 All you have to do、 あ、ごめんなさい、今日は飲みさえすればよかったという過去形ですね。ごめんなさい、ちゃんとやはり日本語チェックしないといけません。ごめんなさい、反面教師にしてください。その薬を飲みさえすればよかったですから、ごめんなさいね、 had ですね。 All you had to do、 そして過去形にしないといけません。ですから同じく was にしないといけないね。そうするともうAll、 あ、しかも I じゃないね、メタメタでした、すいません。 All I had to do ですね。 All I had to do was ときました。はい、そうするともう to がありませんから、いわゆる省略が起きてるわけですね。ですからそのまま was take the medicine と書いてやるといいでしょう。これによって All から do までが主語、 was が V、 そしてテイク以下が C イコール関係になっているわけです。